ただきます。す。乾杯しよう。乾杯。美味しい。スープまで楽しんでもらって、お肉はこれとこれとかにつけて、あ、そうなんだ。そう食べる感じみたいで。分かった。僕めっちゃうまそうだ。あったかいと思う。わあ、いただきます。めっちゃうまい。うん。現地っぽい。結構元気の味かも。マジ？うん。めっちゃうまいな。待って。柔らかい、めちゃくちゃ。柔らかい。ちなみにこんな綺麗。すごい綺麗に食べてくれて。シンガポールで食べた味だ。美味しかったね、そりゃさぞ。うん。